か時の彼方閉ざされた先求めて繰り返す夜の果て願う過去の空白染める闇が消えすように超える世界を照らしたデメストリより最初の神の子が目覚めた。彼の名は宗傑。彼はその身に宿す神の力を駆使してダルデオン帝国と移りを初の文明を築き上げた。しかしダルデオン帝国が最も栄えていたその時、宗傑は突如とその姿を消した。宗傑という最も強大な抑止力をなくした帝国は4つに分断され、大陸では戦争が始まった。100年間の戦争で数多なる人間たちが神の子へと覚醒した。その中で史上最強、最強のカムイが目覚めてしまった。人々はその恐ろしい力を見て、その力をこう呼んだ。黒死病と。彼女は生きる者全てを平等に無に返す力を持っていた。やがて戦争は最も強い神の子たちの力比べへと変わった。すべてを脅かす黒死病は、二人の天性の神の子と、
金属の力しようかな。砂漠